それじゃあ笹かまぼこ全国の皆様にもお食べいただきたいと思います。さあそれでは七夕のメインストリートになります一番町通りからお送りすることにしましょう。今週の第4位です。河合直子さん、エスカレーションです。胸の鼓動を素肌に感じるくらい抱きしめて、大胆すぎるビキニを選んだ意味がわかるかしら。まっすぐに見れないの案外内気な人の今さらいけないわ。恋した女の子は寂しがり優しく瞳の奥よりと口つけていいのよあなた。あなたの飲んだコーラにそっと唇近づける金色ピアス胸元怪しい光放つ初恋